たらずです。今日はね、廃車シリーズボリューム2だね。ER34、不動の ER34 の今週作業したってやつかな。その総集編です。今週の総集編ですので、ちょっとね、それをね、見ていきましょう。動かないっていうか、動かすまでの復活劇なんですけどね、今週はいろいろ変えました。ポンプとかね、パワーステポンプ、オルタネーターも変えてね、ラジエーターを装着したりなんかして、その動画撮ってないんですけどね。で、まだまだ汚いんで、そこをね、ちょっと綺麗にしようってことで。で、一番気になってたのがね、タペットカバーなんだよね。それを塗装したいと思ってさ。で、ER34、RB25 ネオ6っていうやつなんですけどね、このインテークがね、タペットカバーの上を通ってるんです。それだからね、なかなかすぐ外せないというかね、このスロットルやらを外さないと、摘出できないんだよね。なのでね、それをね、摘出していくんですけど、ついでに外したスロットルだとか、パイピングはね、アルミなんでね、一緒に綺麗にしちゃおうと思って、ここにね、蓋しといてね。ほら、タペットカバーすごい汚いでしょ。汚いっていうか、あれは全部アルミのサビだね。あれを落としてね、ちょっと塗装したいなと思って、それをね、外していきましょう。本当にね、簡単です。見当たるボルト全部外してね。で、固着っていうかね、ちょっと固着気味になってるんでね、コンコンって叩いてあげてください。プラハンとかでね、叩いてあげてください。軽く。そうするとね、ポロッと取れてきますから。ほんと簡単です。もう取るだけ。取ってね、そうすると摘出できます。パイピングいろいろついてたりするんでね、それを外しといてあげてください。汚いね。汚い。古いからね、しゃあねえな。でね、こっち今取ったのは排気側だね。でね、すぐカムが見えてきます。だからね、ゴミとかね、ボルトとか落としたらえらいことになりますからね。あそこら辺はね、一応作業してるときっていうかね、カバーないときはなんかかけといてあげてください。こっち側特にね、配線とか配管が多いです。パイプ類が多いんでね、そこをずらしながら取ってあげてください。で、取れたらね、カムに一応オイル垂らしておきます。別に普段走ってる車ならやらなくてもいいと思うんですけど、何年も寝かしてたんでね、エンジンかけるときとか、ね、やっぱりカムにオイルあった方がいいかなと思ってね、一応垂らしておきました。カムにオイル垂らしておきました。でね、ゴミ入らないように、カムがね、剥き出しなんでね、こうやって、なんていうのかな、カバーさせといてあげてください。でね、ここから次の作業いきましょう。サウンドブラストをかけたかったんだよね。ほら、汚いでしょ。あの白いのが全部アルミのサビです。で、タペットカバーやるとさ、やっぱり砂が入るんでね、ちょっと嫌だなと思ったんですけどね、もういいやと思って、やっちゃおうと思って。これやっちゃいました。サウンドブラストをかけちゃった。タペットカバーにも。でね、外したパーツ、パイピング、スロットルボディもね、サビだらけだったんで、一応ね、きちんとマスキングして、この辺も全部サウンドブラストかけてあげました。ほら、綺麗になるでしょ。サビがね、落ちます。結構落ちたな。でね、これ、綺麗にしてあげて、次の段階に行きましょう。そうです。外したパーツ。この辺のパーツね、サウンドブラストかけておきました。この辺やっぱりサビっていうかね、アルミのサビ多かったんでね、一応綺麗にして、その後ワイヤーブラシで磨いたらね、すげえ光ったんでね。この方法いいなと思って。タペットカバーはね、しっかり洗いましょう。最初灯油で洗ってね。俺は灯油で洗ったな。
本当はなんかこのエンジンをね、洗浄する液剤みたいなのあるんですけど、それ使った方がいいです。砂がね、やっぱりどうしても入ってます。だからね、綺麗に洗いましょう。本当に。洗いすぎってぐらい洗った方がいいです。それでもね、砂やっぱ出てくるからね。俺はあの後に水洗いもしましたから。それぐらいね、やっぱりサンドブラストをかけた後、綺麗にした方がいいかなと思います。でね、しっかり脱脂、マスキング脱脂しましょう。で、これやっぱどうしても目につく、カバーをね、エンジンカバーつけちゃえばさ、あんまり目立たないんだけどさ、なんかすごく気になったんだよね、タペットカバー汚いのが。そう、密着ロン吹いてね、それでね、塗装してあげます。密着ロンは軽くだね、軽く。これ本当はいらないのかもしれない、密着ロン。どうなんだろうな、熱持つし、どうなんだろうと思ったんだけどね、一応、塗料の乗りを良くするためにね、吹いておきました。そう、結晶塗装、これがしたかったんです。タペットカバーには結晶塗装だよね、やっぱりね。と思ってね、結晶塗装にします。この後が大変だったんですけどね。厚塗りはね、しない方がいいらしいよ、これ。なんか書いてた。薄く綺麗に塗った方がシワが出やすいって書いてましたからね。それでも汚いからな。その元の色、元の汚いのが隠れるまでね、結構塗りました。そして釜へ投入しましょう。自家製の釜。そう、なんたって PB ですから、僕らは。プライベーターですからね。ありとあらゆるものを使わなきゃダメです。で、結晶塗装は120度の温度で20分間だっけな。そんぐらいかかるらしいです。そんぐらいかけるらしいです。そうしないと、そのシワっていうのが出てこないんでね。これね、風除室の中。暑かったな。これめっちゃ暑かった。本当に暑かった。それをね、最初はなんていうのかな、段ボールでこう音符を送ってたんですけど、もうそのうちね、めんどくさくなってね、直接やってます。直接にヒートガン当ててます。そしてね、下はね、ストーブ、反射式用ストーブをね、使って温度を上げていってます。これでもね、なかなか温度上がらなくて、なかなかシワになってこなかったです。ヒートガンだけの方がいいかもしんねえな。でも一応ね、温度を上げて、やっぱりね、タペットカバーものすごい熱くなってました。それぐらいしないとね、綺麗にね、出ません。そう、なんとか、綺麗に出ました。ほら、綺麗に出たでしょ。いやー、いい具合になりました。ほんと綺麗。やっぱりね、綺麗だと気持ちいいですよ。本当に綺麗です。気持ちいい、これは。そう、まだまだね、綺麗にしておきましょう。していきましょう。そう、前も言ったけど、パワーステポンプ、オルタネーターね、交換しました。そう、ラジエーターも取り付けて、ラジエーターはアルミですね。アルミ。そしてファーンベルトも交換してます。でね、この時点でプラグも交換しておきます。この車、やっぱり前も言った通り、インテークが上通ってるんで、プラグの交換もめんどくさいんですよ。なのでね、開いてる時にね、ついでにプラグも交換しちゃいましょう。エッジケースのね、これだね、8番相当です。ブーストアップしてますからね。このイグニッションコイルはスピットファイアに変わってました。前の人変えたんだね。そう、エンジンかけてないんでね、この時点でね、ラスペね、投入しておいて、潤滑の意味も込めてね、手で、クランク回してね、ちょっとオイル行き渡らせるようにね、しておきました。そう、次に、やっぱりね、ビジュアル大事です。ほんとビジュアル大事ですから。耐熱塗料をね、反射板に塗ります。600度まで耐えれるんだって。結構高かったな、これ。もともとね、青い耐熱塗料で塗ってたんだけどね、やっぱり錆が出てきてます。なのでね、ギンギンにしました、ギンギン。やっぱね、反射板はギンギンでしょ。って思ってね、ギンギンにします。いや、これも綺麗だったな。これ本当に綺麗に塗ります、この塗料。ほら。いやー、綺麗になった。
なんかボコボコ具合がね、また反射板って感じでいいですよね。なんかいい具合ですわ。綺麗になったな。でね、さらに次の作業いきましょう。そう、結晶塗装したターペットカバーつけていきます。でね、ついでにパッキンもね、新品にしましょう。この辺はね、交換できるものは交換しておいた方が、後々ね、トラブルの元になりますから、この辺は新品をね、使っておきましょう。そう、複雑な形状のところ、ああいう丸い R のとことか、ああいうとこはね、液体ガスケットもつけておきます。そうしないと、ああいうとこからね、オイル漏れたりするんでね、ああいうところはやっぱり液体ガスケット使っていきましょう。でも液体ガスケットさ、もうカチカチに固まっててさ、先っぽから出てこなかったんだよね。後でね、出てくるんだけど、どうやって使ってたか。下の方って奥の方はね、全然まだ使える状態だったんですけど、穴開けてもね、全然出てこなくてさ。そう。で、エンジン側、ここにもね、やっぱりガスケット、なんていうのかな、形状が複雑なところありますから、そこはね、液体ガスケットつけておきます。そした方がね、本当にいいです。ほら、この方法でやってたから。もうね、固まっててさ、なんだよと思って。なんか買ってくのも嫌だし、まだ使えるしと思って。これでね、塗っときました。もう使えねえな、これな。そう。やっぱりこれ系って固まるよね。結構放置しとくとね、放置っていうか、何年か経つと固まっちゃうよね、あれね。そう、そしてね、カバーつけていきましょう。配管外してね、配管外してだって、配管避けてかぶせるだけです。本当に、カパってかぶせるだけ。その時にね、なんか挟まってないか見ながらやってください。意外とこのパッキンがね、ずれたりしますから。そう、ボルトもね、塗っておいたんです。この辺抜かれないよ。何せ綺麗にしたいってことだからね。エンジンルームを綺麗にしましょうってことで。そう、両方つけて完成です。いやー、気分がいい。本当にこの辺はね、気分がいいです。気分がいいな。で、エンジンフード、エンジンカバーつけちゃえばさ、半分以上見えないんだけどね。いいよ。そう、神は細部に宿りますから。ね、綺麗でしょ。本当に綺麗。半分以上は見えなくなるんですがね。やっぱりこういう見えないところもね、綺麗にしていくとまた気分がいいです。ほんと綺麗になったな。で見てわかる通り、ホース関係、シリコンホースだね。ホース関係も劣化してたんでね、この辺もね、全部ね、新品に変えてます。青にしました、青に。そう、スプリングホースバンド、これもね、全部錆びてたからね、見当たるバンドは全部変えてます。全部新品にしました。そしてね、スロットルボディ戻していきましょう。ここにね、今1枚ガスケットはまります。このガスケットもね、新品にしておきましょう。この辺はね、ガスケットがちゃんと取れればね、再利用できるけどね、もう古いからもうガスケットぐちゃぐちゃになっちゃってね、変えときました。そう、これね、インテークとスロットルボディつながるところ、ここのね、ゴムあるんですけど、これもね、新品にしておきました。せっかくね、青なんで、せっかくなら青にします。全部青にしてやろうと思って。ね、やっぱりほら、いや、気分がいい。本当に気分がいい。で、ホースバンドの、なんていうのかな、ぐちゃぐちゃになるのが嫌でね、付け根の、なんていうのかな、ネジのところぐちゃぐちゃになるじゃないですか。あれがすごく嫌いで、T ボルトのホースバンドにしてます。高いんだけどね、あれね、結構ね。見た目にもなんかいいしね、力強そうですし、T ボルトのホースバンドにしてます。どうです？見違えるほどに綺麗になった。いや、ほんとに綺麗になったな。ほら、綺麗になればなるもんだなと思いながらね、いろいろ錆び止めも兼ねて、いろいろなところに錆び止め塗ってます。やっぱりいろいろ錆びてますからね。そう、ここでもう一手間加えます。やらなくてもいいんだけどね、 GTR 用のエアインテーク、エアダクトっていうのかな、これもねつけておきます。これはね、なんていうのかな、普通の ER34 とかだとラジエーターが大きくなると装着できないんですけど、
この GTR 用、これはね、ラジエーターそもそも大きいですからね。GTR 用のエアインテークはつくんですけどね。俺ボンネットとかも変えてるんでね、つけれんのかなと思ってます。俺のはつきました。だからね、ボンネットとか変えてない人はね、つかない可能性ありますから注意してください。GTR はね、ちょっとこの、なんていうのかな、フェンダーが厚くなってますからね。その分、ちょっとなんていうのかな、多分閉まらない場合もあります。そう、ここのね、汚かったスポンジ、これもね、全部変えてね。ほんで今週の作業、こんな感じです。やっぱり車はね、プラモみたいでね、楽しいですわ。なかなか楽しいです。完成形見ていきましょう。ほら、どうです？綺麗でしょ？エンジンカバーがつくとね、せっかく塗ったのに見えないっていうね。予想はしてましたよ。予想はしてたけど、やっぱり横から見たときにね、ちょっと青いといいじゃないですか。そう、神は細部に宿りますから。そういうとこです。本当に見えないところも綺麗に。本当見違えたな。だいぶ綺麗になりました。これね、いろいろシリコンオイルで綺麗にしてるんです。プラスチック関係はね、全部シリコンです。車用のなんていうのかな、内装によく使うツヤ出しってやつですね。あれでね、全部ね、磨いてます。だからこんなに綺麗になります。いやー、本当にいつになったらエンジンかかるんだろうと思いますけどね。まだね、あれ買ってない。なんだっけ。インタークーラーまだ買ってないしね。いやー、金かかるわ。金かかる。だから一回あれだな。パーツ集めてもう一回組み直しって感じですね。でもね、本当に綺麗になりました。やっぱりサビ一つあるだけで古臭く感じますからね。そのホースバンドのサビなんか特に気になっててさ、これを機に一新しました。本当に全部にサビ止めを塗り、そして錆びてたホースバンドは全部交換して、で劣化してるシリコンホースもあったんでね。なのでね、こう目に当たるシリコンホースは全部変えました。一応ね、使えそうってやつもね、全部変えました。それぐらいやっといてね。ほら、エンジンフード取ればね、また見違えますよ。ほら、ちょっと違うでしょ。あれでもタペットの色が見えないっていうね。塗った意味あんのかや。いっか。そんなもんですわ。インタークーラーさえ届けば、あとはエンジンかけれる状態になると思います。オイル交換もしないとダメだね。一回ね、オイル交換して、エンジンかけれる状態になったら、また次のステップですね。次はインテリアとかかな。で、最後外装行ってだね。全としなきゃダメだろうな。で、いろいろ考えつつやってるんですけどね。今週の作業はね、ここまでになります。早くあれだな、インタークーラー買わなきゃだな。無事にね、エンジンかかることを期待して、今週の作業はここまでになります。ってことでね、駆け足で紹介していきました。やっぱり車の動画ってなると、いろんなね、皆さん、いろんなところで動画出してるから、そういう、交換とかそっちを見た方がいい気がします。交換作業風景とかね。俺はこう見ての通り、ビジュアルをね、重視して、ビジュアル重視でね、そして綺麗に復活させるっていうのがテーマですから、こうやってね、綺麗にすることができました。またね、インタークーラー買って、そしてエンジンかかるところ、また再来週かな。まだね、注文しないのでね、その時にまた公開になると思いますのでね、その時まで楽しみにしておいてください。今日はね、途中経過、ER34 の途中経過でした。本日もご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。